はい、こんにちは、お疲れ様です。超健太よしです。おい、そしたら今日、今週もアルビレックス新潟の試合のエクストリーム生解説つってまあ、がっつりひいきして話すっていう、まあ、大体ねさ、こういうダゾンとかのさ配信というか、あの解説実況ってやっぱさ、まあ、偏ってはいけないんで、基本的にこう公平にやってるじゃない。じゃなくて、もう俺はそんな関係ないから、がっつりこうビーキでやっていくという感じになってます。で、アルビは今日かなりメンバー入れ替えましたね。と豪華なターンオーバーしてきていて、強気やなって思いますけど、まあそこに関してがっつり話していって、タニングじゃなくてベンチでも入ってないからね。何があったのかな、よくわかんないけど、トーマス・デン、秋山、太田修介、鈴木浩二が入ってきて、まあ体調不良とかかもしれないですけど、まあ分厚いメンバーになっておるので、ちょっとまあ見ていきましょうという感じです。お疲れ様です。今日は広島行っとる人結構おるんかね、どうなんやろうな。昼飯食いながらちょっと話すわ、いろいろ。さあ、そろそろキックオフです。皆さん元気ですか。よいしょ、始まった。新井選手がベンチにしたいのは、そうだね、新井もそうだし、あと谷口びっくりしたな。さあ、キックオフです。はい、今キックオフしました。1分35秒ぐらい。昼飯食いながらですけど、いろいろ見ていきましょうか。さあ、どうなるか。まあ、フォーメーションはやっぱ千葉が右センターバック、右がトーマス・デンで、左が千葉ちゃんなんですね。スキッベ、この試合俺の弟見に行っとるらしいからだっけ、ツイッターでさ、あのレビュー結構上げたら結構まあだいぶ好評やった俺の弟が、この試合、あの今いつもさ広島に在中やからさ、広島にいるんで、この試合見に行ってるらしいんで、すげえいい天気って言ってほしいけど、マジでいい天気だね。いただきます。広島強いからね、本当にマジで強いから。でも、もうあれやな、セレッソの次は広島かよみたいな、 J1 来たって感じするような。これアルビー長年見て、俺なんかもう今年からやからあれやけど、長年見てきてる人からしたらもう本当にいいんじゃない、めちゃくちゃ感慨深いでしょ。あれ、マイケル・ジョンソン、賢者タイム、マジで賢者タイムいいな、気持ちいいことしてきた。一応この配信18禁なんだよ。デンがちょっと右足を痛めている、やめてよ。うわ、デンやめて、デン怪我やめてほしい、ほんとマジもったいない。大丈夫そうか、大丈夫そう、オッケー。じゃあゴールキーパー小島、ミッド左かな、伊藤亮太の真ん中、ミッドで鈴木、秋山が左、秋山で左利きやったっけ、でこう、わあナイス、こうさすが、こうああいうとこ奪い切る能力あるからさ。太田修介、これは誰かいない、惜しい。でこう今のいいインターセプトやったな、ああいうところやっぱこういい選手だよな、本当に
去年一番いや見ててやっぱすげえなと思ったのは高伊藤亮太郎藤原、まあ、全員すごかったんだけど堀米こうやっぱこうやばかったね。こうと伊藤亮太郎は本当にめんどくさかったかな。で多分ここが出んでしょう。で千葉佐渡正志で藤原ほんで左がだから堀米か。ちょっとサブはまた後で、はい、行きます。おそらくこんな感じだと思います。スタメン4-2ここ出んでしょう。で秋山、太田修介鈴木浩司。はい、じゃあ見ていこう。ふう、苦手雪降ってんすかマジで。いやでも富山もちょっと降ってますもん今。めっちゃ前からクリア広島。めっちゃ前から来る。うん、そしてファール。サンフレッチャ強いぞ。めちゃくちゃ強いからね。本当に強いんで。こっちで。まあどこまでこう我慢して1点差もしくは0で持っていけるかっていう。まあ最悪1は持って。してまするかなっていう感じですね。そうなんよ。今実況の人いいっていいこと言ったんだけど、広島って別にさ、あのなんかこうがっつりこう決められてるわけじゃないんですけど、なんてエコロジカルトレーニングかなんかみたいなそういった名前だったと思うんですけど、スキップ監督のストレあのあれっていうのは、あの選手が見るべきものを決めてるだけで、それ以外はもう全く決めてないみたいな、うん、あとは自由みたいな感じらしいんですよね。だから例えばこういう時にはここ走るみたいな、そういうことではなく、あのこういう時にこういうコスペースが、ここに生まれますよっていうのをみんなで共有してるっていうだけの話で、なんか結論を教えるっていう感じではなく、結論があるのではなく、こう方程式があるっていうだけの話、うん、結果答えの部分はまあ自由って感じらしい、うん、まあロジカルですよね。その通りだと思うしね。あベンカリファマイナス、うん、ちょっと今日は甲が忙しいかもね。うん、詳細はもちろんありますよ。全然大丈夫です、はい、別になんか難しいことで、ああこれは抜けられた、なぜ誰も行かないんだ。かなり押し込まれてるな今。いやーうまい、トルトロさすがです。あそこ一人でかわしてファールもらえるのがすごいね。マジで頭いいな。お、デンがインターセプト。ミド勝負か。これごめん。伊藤亮太郎、面白いパス。あそこ見てたか、伊藤亮太郎。ここはいい奪い方です。いやーこう今ちょっとつながらない。こうの今の奪い方があそこで奪い切れるっていうのがすごいんだよな。
だからまだ8分23秒ですけど、もうすでにコウが大活躍ですね。結構もうすでに2回3回ぐらいボールダッシュしてんじゃない。広島ってポテンシャルサッカー、いやまあそれもちょっと回答が難しいんですけど、まあ両方できるんですよ。別にポゼッションだけでやってるチームほぼないっす。はい、カウンターもポゼッションも両方やるっていうのが今の競合の条件ではあると思うし、広島はそっちのタイプだから、別にポゼッションサッカー勝てるとそうだし、そうじゃなくてカウンターかって言われたらそうなんですよね難しいんですけど、で、あるよだって言うと、あ、これはファーサイド2人まだいる、ベンカリファ、かなり苦しい立ち上がりだね。今ちょっとコーナーですね、これ終わってからちょっと話するか。やっぱちょっとあと広島がちょっと強いっていうか、アルビが広島多分苦手なのがやっぱいろいろ理由があるんだよね。一個シンプルな構造の問題ではある。あ、やっぱ相手、まあ別にさ、まあセレッソ相手もかなりやられてたっていうのあるんですけど、まあ広島ってさ、もう 3-4-3 なのよ。で、青広島で赤アルビですけど、やっぱ捕まえづらいですよ、こことか。ここはそう、サイドすげえ捕まえづらい構造になっていてあのやっぱ、ね、シャドウがさ、ここら辺うろちょろするとやっぱどうしてもサイドバックが引きつられる可能性が高いと、っていうことで、ここのウィングバックがかなりシステム上空いてしまうのよね。で、多分前から行くっていうのがやっぱアルビ のやり方としてあるから、うわ、こういう斜めの裏めんどくさ、必要に狙ってくるな、マジめんどくさいな広島。で、このミトちゃんとか太田修介がセンターバックが開いてるだったらここに行くのか、もしくはウィングバック見るのかすげえ大変で、ここ行くんだったらここ絶対開くから、こう1個上げるとかこうとかさしないといけないんですけど、まあ、どうしてもさそれ間に合わない時もあるし、じゃあミトがここ引くんですかって言われたらセンターバックがこう運んで持ち運んできたりとかするし、でそこ誰か出てったら絶対真ん中使われたりとかしちゃうので、そういったことを相手見ながらやってくるのが広島だから、まあ、どうしてもね、やっぱね、4-4-1-1とか 4-2-4-2 とかのこの4バックで守るチームと、相手の 3-4-3 とかウィングバックがあるチームの相性はね、やっぱり良くないのよね、本当に。だからここをいかに埋めるかっていうのが大事で、ただこれ逆もしかりなんだよ。だからこのまあ、広島は多分3トップでこう前から来るんで、まあ、この4バックこうガッツリはめれてくると思うけど、ウィングバックがじゃあこっち行きますかこっち行きますかでやっぱちょっと変わってくるんですよね。だからアルビはここに2人いるから、ここ横並びになったらさ、縦で並んだらここをじゃあどうやって捕まえますかって、ここ出たらここ開くんでみたいなことが起こりやすいので、まあ、でもやっぱこの構造だと、あと相手のこの立ち位置とか相手のこの、ああ開いたわ、やばい、やられた、お、あー、オッケーオッケー、しっかりクリアしたい、あーやべ開いた、打たれる、ナイスでこれは強いなミドルある、ちょっと落ち着きたい、ずっと攻められてるわ。ちょっとねやっぱ構造的に難しい相手ではあるんですよね。あとやっぱ蹴れるし広島全員、あ、一人痛んでる、あとみんなこのセンターバック3枚がみんな蹴れるから、あとこのノツダとかさすげえキックうまいんで、こっちに寄せられてた時に逆見てバーンとかもあるんでね、めっちゃいいんですよ。だからハイプレスが通用しないんで広島には、なかなかそれがどう出るかっていう感じだろうな。あ、いいとこ出した、さあ伊藤亮太のフリー、ここは空いていく、スルーパス鈴木くん、いやちょっとミトちゃん1個持ってあげるの、シュートいたすごいシュート、太田俊介すごいのが来たぞ、
一発あったミドルシュートなんかもう広島強いよってめっちゃ押し込まれてるよね、結構厳しいよねって言ってたらもうこういうことが起こるから、これは伊藤亮太郎がすごくいいところでボランチ出た脇ですよね。ちょっと水戸が持ちすぎたかなと思ったらすげえの持ってたな太田俊介、左足でズドンか。いやーいいシュート飛んできた、ごめんちょっと一個訂正なんですけど、まあ選手の質で叶いませんという話をしてたんですが、アルビは選手の質でも互角です互角に戦えますねこれ。いやすごいな、今のはすごい人来たな、マジかーと来たー、あ相性めっちゃ悪い、へー、まあもう今やもう全然違うチームなっとるからお互いまあまあ多分ね試合の構造としては変わらんから、多分まだまだ同じことにはなると思うから、多分1失点はすると思うよ前半のうちに。こんな感じだと多分2点は必要だろうな。すごいシュート来た、思い切って打ったね。うん、ボランチとかが飛び出してくるからな。もう17番ってボランチやろ多分。いや、ウォーターやばい、今のシュート。だって全くさ、いい形で攻撃できてなかったのに、一撃で決まったからね。あーやられた、おおおお外してくれためっちゃ決まらやられたと思ったわ。そしてカウンターがある、うまい、ファー開く鈴木浩二、あーちょっと流れた、うん、ちょっと流れたけどまだある、いやー今いいカウンターのチャンスやってんけどな。いやこれはよく決まらんかったわ、 100% 決まるやつ98% 決まるやつねんけどな、これ全然、これは助かりましたね、これただ運良かっただけですよ、はい、完璧やってんけどね、まだマジでただ運が良かっただけ。ダブルボランチも結構飛び出してくるからな、広島はやっぱさっきだって17番のこの名前松本ダブル、この片方の選手ですよね、こっちのどっちか片方の選手が結構やっぱこういう裏飛び出してくるんですよね。そう、あとやっぱここだよな、シャドウが結構やっぱさウィングバックに入った後とかにかなりこう裏狙ってくるから、さあ太田、うおーポスト惜しい、ショートカウントやった、伊藤亮太郎がもうすごすぎるな、太田俊介左足も打てんのか、すげえ、え右利きでしょうかこの人、左の精度高すぎんかさっきの左もシュートも左足やったし、いい補強したな、
左足の精度も高いんか太田修介。これはコミちゃんちょっと出れなくなるんじゃないの。なかなかもっとしゅうすけだって開幕戦体調不良やったんでしょ確か。あ、裏さあ、ベンカリファどう捕まえる。なんとかこうギリギリ耐えてるって感じですよね。だから多分ね、いつか決壊するっちゃ決壊するのよきっと。いい試合になってきたじゃん。面白い試合になってきたね。いや、太田いい選手だな。フロンターレサポ非常に切るなんで昨日勝ったっすからね。いや、昨日の試合見たけどすごい試合でしたね。アントラーズとの試合だ、あんなこと起こるんやなっていうのがありましたね。だってアントラーズ完璧でしたよ、守備ほとんどミスなかったんやけど、なんかなぜかさ、最後のさ見ました、あのフロンターレ対アントラーズ、なんかなぜかあの本当にもうセットもだって退場者も出てさ10対11で、あの本当最後の10分ぐらいそんな感じだったんだけど、もうセットプレーしかないやろうなと思ってたら なんかさなぜかこうキーパーとカキちゃんがこう かぶってクリアできなかったボールがなぜかフロンターレのところにこぼれて、でオーバーヘッドクリアして、でオーバーヘッドで蹴ったボールが多分ミスキックなんだけど、あのなぜかぽっかり空いたスペースにこぼれて、でそれで押し込まれてね、で PK 延長後半でハンドで PK、 あれもちょっとハンド怪しかったんだけど、で PK を止められたけども、その後2発目、うん、蹴り直しになってそれが決まるっていう、あんなこと起こるんやなっていう。いや、伊藤亮太郎うますぎるやろ、全然ボール奪われんやんけ。伊藤亮太郎やばいな。でこの MVP も亮太郎でよくね。伊藤亮太郎すごすぎんこれ全然奪われないね。鈴木浩二が外に展開する水戸。ちょっと時間できたかな。あ、いい展開ですね。ちょっと中入りすぎたか。え、オフサイ、うん、いや、伊藤亮太郎すごいわ。押し込まれた時の守備が不安。うん、
や俺はそれよりなんかそのやっぱハイプレス全然、まあ、プレッシングはやっぱなかなかね難しそうな感じはしますよね。この感じだとちょっと取りどころがなかなか、こうバックパスで多分スイッチ入れたいんだろうけど今みたいな、で行ったら行ったで剥がされるのよ、うん、相手3枚に対して今2人でこう行ってるんで、でウィングバックがね多分ねここをね相手今3枚に対してこう多分2トップでこうかけてると思うんですけど、ボランチ2人空いてるのとここなかなか出れてないっていうのがあると思うし、ここのウィングバックにこうあのサイドハーフがこう引きずられて、ここも多分出られないから3枚3対3ではめれてないっていうのがあると思うから、今やっぱどうしてもこのミドルゾーンでなんとかこうライン上げて奪うっていう形になってるかな。多分本当はここで奪いたいんだろうけど、こう、うん、地味やけどやっぱこうがすごいかな今見てると。ワンツー、ああまだある、伊藤レタロ、ああもしまだあるぞ、またれシュートー、うクロスバー、いやー触られたか、ちょっとコースも甘かったかもしれない、よく触った、面白くなってきた、うん、いや普通にアルビ強くない？強いし、まあ、広島も強いんだけど、アルビはアルビですげえ強いっていうか、まあ、だってもうクロスバー3本2本か3本ぐらい試合通じても3本ぐらい当たってるから、もうなんか試合中に、まあ、11対11でやってんのに12人目の選手いるって感じだ、クロスバー選手とポスト選手がいるって感じ、あ、開いた、見つかった、ここは大丈夫、しかし切り替えが早い広島は、慌てず繋いでいく、ここは奪われる、うん、いやーナイスキー、面白いこの試合、いや昨日制限負けてさ、ひどい試合やったわけ、それがしかもで、さっきまで見てたのよ、一応追いかけとるから見なあかんなと思って見てたんですけど、やっぱ案の定ひどくて、もちろん頑張ってる時も たくさんあったんだけど、それ以上にやっぱひどいからしんどいなと思ってて、でもやっぱアルビが面白いサッカーしてくれるからいいかなと思って見てたら、この苦行に耐えようと思って見てたらやっぱ面白い試合になってるから、ありがとうございますって感じです。前にかける人数が多いな広島、受けました堀米、まあ、サイドバックの立ち位置が中
さあサイドここなんよね、ここの対応がちょっとやっぱ大事ですよね、ある意味は。やっぱサイドはちょっとやっぱこう、うわーうますぎるわ伊藤亮太郎やばいなすげえな伊藤亮太郎、さあ鈴木浩二が左流れている、伊藤亮太郎ちょっとバケモンだね。すごすぎます。誰もな、あ、そう、解説さん森さ、解説森崎なんや、森崎さんなんや、めっちゃ今呼び捨てになっちゃった。さあ小島、堀米、うわあうまい、ワンツーうまい。ここ鈴木浩二が起点になれればファール、ナイス。いやー水戸か、めっちゃうまいわ。やっぱ雪降ってきてる、マジか。強っ。ここに高木義明復帰したらって。そうだね、高木義明5月でしたっけ復帰、まだ2ヶ月3ヶ月ぐらいあるか。なんか特別なんか変えたとかではないんやけど、なんかリズム取り戻しましたね。自分たちでボール持って、ここやっぱ空いてしまいますね、どうしても。これはね仕方ないとこではあると思う。伊藤亮太郎がやばすぎるな。さあ運んでいく千葉、ここはさすがに奪われてしまう、うん、でも広島守備はちゃんとできてるとは思うけどな、こんなもんだとは思うけど。うまい、うわうまい。しかしこれは取られない。うわトーマスでもついてた。ここで裏取れない、早い水戸、あ奪われた、惜しい。全然できとるなマジで、すげえな。これ伊藤亮太郎怪我したら結構きつそうやな。よこの人 J2 におったな、伊藤亮太郎よう J2 におったわこの人マジ。あ前からちょっといけるいける、だからここやっぱ空いてしまうけど、堀米今来た、そしてこの裏、あー OK、 堀米のとこファウルか違う出てくる、あそこ。
新潟回避ルート作るのうまいね。そうなんよ。あとやっぱ落ち着いてて本当に冷静、うん、マジで。みんなこう、まあ、ボール来る前に首振っとるからっていうのもあると思うし、まあ、一人一人技術自信があるんやろうな。やっぱそんなにこう、ね、自信なかったらやっぱ蹴り出しちゃったりとかするんですけど、プレー選択にやっぱ影響するから、心の持ちようとかメンタリティって自信があるんやろうな。センターバック上がってくるから、まあでも五分五分って感じだな。広島は広島でボールはモテとるし、守備もそんな、別にそんなか、今実況の人が守備、まあ、こうリズム作れてないみたいな言ってたけど、そんなことはあんまり俺は感じんけど、まあ、こんなもんじゃないかなと思いますけどね。あとポジション型のチームってやっぱ失い方がね、本当大事で、失い方が別に悪かった、縦パス入れてそれ奪われて前向きでこうプレッシャー食らうとかみたいな、昨日のボルティスみたいな感じだったら相当やばいんだけど、そんな感じではないんで、一応今のところは。こうすごい、こうやば、こうと伊藤亮太郎やばい。岡部拓人って誰ですか？全然わかりません。どちら様って感じです。岡部拓人って誰ですか？出てる？おらんや。誰のこと言ってるんですか？岡部拓人、これターンオーバーの意味は何かあんの？なんか理由があるかな、こんだけメンバー変えたのって。練習でパフォーマンス良かったからとかなのかな。キーパーあ、主審か、岡部拓人さんって。なんかそこまでガッツリなファールはあんまないし、あれ模様ではないと思います。全然普通じゃないですか。これはどうなる。さあ3対3、アルビチャンス、伊藤亮太郎のフィット、キラーだ、来た、おー、来た、完璧なカウンター、伊藤亮太郎のパス、完璧なカウンター食らった、食らったとか成立、何でもできる、マジで伊藤亮太郎すごい。このターンでまずここがファールだったかどうか、多分 VR 入るかな。で左右に開いてるやつがいる、ここで開けて太田シュート打つふりして真ん中、うまい、素晴らしい、カウンター完璧でしたね。中見てました、素晴らしいカウンターでしたね。お見事ですね、強っ。あとはそのオフサイド、オフサイド、そっちか、オフサイドか。完璧なカウントやったな今。いや強かった、今すごかったな。ゴール、よし、素晴らしい、ゴール。え、まだ？今なんかめっちゃ指さしたんやけどね、センターサークル。入ったよね。今指さしてましたもんね。OK、さあ 2-0 です。OKOKOK。いやー素晴らしい。
つか VR 介入はファールは介入されないのか。いやなんかそこまで別に、いや本当にさ、客観視してサンフレッチェ側の視点に立ってみたとしてもなんかそこまで悪い気はしないんやけど、そんなに悪くない気はするけどな。広島アルビがいいんやろうな、これやっぱ。ボランチ秋山が入ってるいやまさか 2-0 になるとは。もう一回スローイン。ダーテイプラチェットさん、えぐい。足の裏さん、もう言うわ、俺ら強いお、太田修介まだボール持ってる。うん、結構シュート打っとるね。強っあ、そこフリなんだか気づけばもうあと5分ちょいですね、前半。いやにしても伊藤亮太郎よな、伊藤亮太郎すごいわ。ちょっとどうしようもないな、止められないな伊藤亮太郎は。代表呼ばれますかって言われてもなあ、アンダーセ…え、伊藤亮太郎今いくつだ ?23 ぐらい、まだ若いっすよね多分。アンダーセ代だったら全然呼ばれるんじゃないかなと思うけど、なんでこの選手が呼ばれないんだろうな逆に。うまい、全然逃げれてる。さあ伊藤亮太郎ファーサイド見えてるか。おお、惜しい、スルーパス。ここは野津田がなぜか当たらなかったのでフリーになった。ちょっと伊藤亮太郎を消さないと、ああのフリ広島はずっとやられ続けるだろうな。いや惜しい、あとシュートだけやったね。ちょっと伊藤亮太郎がすごいことになってますね森安さん来てる森安はじめが呼びましたって来てるんだけど森安はじめが呼びましたって来てるわ。呼んだ、うん、ぜひ呼んであげて伊藤亮太郎。まあでもな、鎌田いるし、鎌田、南野、堂安、久保、竹房。うわー、このメンツの中に伊藤亮太郎入れるかって言われたらちょいちょい厳しめ。ポイチ、ポイチ来てた。ちゃんと仕事してよポイチさん。ちょっとワクチンの締めなんか出てるわけじゃないからねマジで。あんなことしてる場合じゃないんだよお前は。もうちょっと仕事してな。いやマジナイスコメントスポイチ。ここでのポイチはマジでねいいね固定コメントにしときますわ、面白いから。このメッセージ固定しておきますすごい、
キレッキレ。ヒール。水戸。あ、ここは奪われる。ただみんな戻ってたからここは奪い返せる。ナイス藤原。そして太田がここ間に合う。ナイス太田。やっぱあの先制点で一気にあれでしたね、なんかだいぶ元気になったって感じはするかな。だから最初の前半のさ、先制で取る前までは本当にもうやばいなって感じやったやんか。でもなんか1点入って本当に元気になったね。あれで勇気づけられたっていうのはあるだろうな。で RB あのフランスフレッチ的にはやっぱええー、みたいな、あんだけ何もないと思ってたのに急に来たからああいうゴール。あ、さてこれはイエローかもしんないだね。うん、イエローか。さあトーマスデンイエローちょっと入れ替わりそうやったからね。あ、これは痛いわ。これはイエローだ。え、ポイチさんってあれ新潟でも広島でも指導者経験、あ、そうなん？新潟で指導しとったことあんの？小島ナイス。あ、 E1 ね。 E1 は確かにあるかもな。あれ E1 だからほとんど国内組ですもんね。あれいやでもそんな悪くないと思うやけど、なんか広島アルビが強すぎるってのあると思うな、マジで。これマジな話、本当に俺本当にさ嘘言わないんですよ。全てのものをできるだけ客観視しているつもりではあるんですが、強いんやと思うわアルビが、きっと多分。じゃなきゃこんなならないだろうな。あ、寄せ早い、いいね。あるか。でもこういった厳しいとこ行ってやっぱこう何もさせないっていうのは大事ですよね。ファール覚悟で行くっていう。さあ多分こう前半ラストプレーなんじゃないかな。あ、新潟のコーチして2年間でそこから広島の監督。あ、そうなんよね。へえ。そら呼びましたってそら来ますね。いや伊藤亮太郎すごいわ本当に。ちょっとどうしようもないわこれはまあまだ研究されてないとなると思うけど、だって三笘薫だってあんだけプレミアで活躍しても一気に研究されちゃったからね、まあ、シーズンそんなに。あ、これはまたいけるか。カウンター、さあ最後までやらせてくれ。シュート待て、シュートで終わりたい。勝負してもいい。おお、いや終わる。いやー惜しい。シュートまで行った。お見事、素晴らしいですね。素晴らしい試合になっている本当に。いや、ま、俺正直まあ1点取られるだろうから多分こっから先多分1点は取られるんですよ。でも2点取れたってのはやっぱでかいですよね。めちゃめちゃでかいよね。で2ゴールで1点1-0じゃなくてさ、やっぱ2点取ったってのはすごいよな。すごいわ。いや、まあ、戦術的にはやっぱさきついんやけど、のたくさんあるんだけど、でもやっぱり特にサイドのウィングバックのところとかなかなか厳しめなんですよ。なんですけど、まあそこでまあ広島もまあ多分ミスはあるんだろうけど、ちゃんとよく見たらやっぱカメラも伊藤亮太郎抜くわな。まあでもやっぱどこまで話したか忘れちゃった。めっちゃいいやろな、アルビが。いや、お見事ですな、本当に。すごいわ。ちょっとね、俺はちょっと驚いてるよ、マジで。
いやすごいわ。ちょっと台本書こう。なんかもう今俺の弟が多分見に行ってんですけど、これもうなんかご機嫌やろうな。多分今日なんか前回さ、まあレビューもらってレビューしてよみたいな感じで言ってさ、なんかいろいろもらったんだけど、多分今日めちゃくちゃノリノリでくんじゃないかな。あの時もう来週はちょっとさ、現地行くしあんまり時間ないと思うからできんわとか言っとったけど、今日多分ノリノリで多分レビュー来ると思うわ。またお知らせしますわ。いやちょっとすごいわね、カバジさん新潟が強すぎる。いや本当になんか別に広島悪くない、まあでもミスは多分確かに多分守備のミスはちょっと多い気がするな。守備はやっぱりちょっと伊藤亮太郎開けすぎてるのと、ちょっとマークの受け渡しで、さっきのさスルーパス出たシーンとかでも野津田がなぜかこう伊藤亮太郎から離れてってしまって、一番やばいところをこうケアできてなかったっていうのはあると思うから、あと1点目の伊藤がこうフリーでボール受けたシーンはもちろんそのスルーパスもすごく良かったと思うし、千葉さんかな、千葉さんのスルーパス良かったし、伊藤亮太郎もすげえいいところで受けたんだけど、ただあそこやっぱりさ、ダブルボランチとセンターバックのこのコミュニケーションですよね。センターバックも多分2人余っとったと思うのよ。だから伊藤を1人消して、ここをまあ伊藤が多分この辺でフラフラしてて、でボランチがなんかね1人確かね、千葉がボール持ってってこう上がってくるときに1人出てった時に、この裏のスペースに確かここにいて、ここをねやっぱね鈴木が前にいるんだけど出れなかったか、もしくはこう受け渡しているんだったら行かないとかさ、あとダブルブランチこう1個こうずれるとかさしないといけないんですけど、それする前にちょっと行っちゃったっていうのか、まあ、多分コミュニケーションミスだろうな。守備はちょっと広島は、まあ、プレッシングがすごくいいんだけど隙はあるなっていう感じはしたかな、見てて。いやでもにしてもよ、にしてもやっぱすごいなと思いますね。いやお見事です。シュート多分多いでしょ新潟の方が。あ同じか、シュート88、枠内6、アルビ互角ですね。それ広島5か、なるほど。うん、岡部が数年前にレオシルバとラファエラファに誤審でデッド出したからデンがレッドを取らないか心配。アルビの外国人選手を苦しめてきたそういった前科があるわけですね。なるほどね。グスタボ、ああそうグスタボ今日ベンチ入りか。サブ誰やっけ、サブあ谷口サブいるんけ。あ谷口サブいたわ、ごめんなさい。ええさっき見たけどサブいなくなかったっけ。谷口サイドバックがおらんなと思ってた。サイドバックがなぜかいなくて、マイケルとタガミがセンターバックなのに2人入ってたから、まあトーマス・デンをこう右に回すっていうのもあるかもしれないけど、でもデンもイエローカードもらっちゃったからね、ちょっと難しいかもな、それは。キーパーが阿部でしょ、阿部、マイケル、タガミ、島田、松田、栄太郎、谷口、グスタボ、ネスカ、これで何 ?1、2、3、4、5、6、7、はい、OK。これでようやく全部出たって感じかな。はい。すごいね。まさかこんな試合になるとは思ってなかったです。ちょっと
お手洗いといろいろ行ってきます。お待ちを。ああ、タガミサイドできるんですか。へえ。タガミサイドっていうパターンもあるんか。なるほどね、了解。まあ多分デン1枚イエローカードもらったから、まあ、そこをちょっとどうケアするかってとこあると思うな。ああ、おい、ただいま。タタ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 タ。最近鼻血出るんよね。やばい。いやーもう完璧、素晴らしいですね。もう通用するとかどうかのレベルではないです。はい。めちゃくちゃいいっす。これ終わったらすぐ動画作ろう。やっぱね、アルビス関連の動画伸びるからね、みんな見てたろうな。でもあれだよね、アルビって結構やっぱさ YouTube コンテンツ豊富ですよね。めっちゃ勢打ってきとるやん。え、また積むんの。いやだ、いやもういい、もう3月ねんけど、まだ積むんのこれ。勘弁してほしい。平畑さんも始めたしね、コーナー1個コーナー始めたのと、あとはなんかコーズ TV さん、山口県のサッカー応援音さんでしょ、あとマウロパンツお兄さんでし
あのお三方は YouTube やっとるし、うん、俺と似てんのは神津さんと山口健さんだから、多分。つか俺は別に制限サッポやからな、別にそんなにアルビサッポでも別にないけど、なんかおもろいのかな俺のチャンネル。俺のチャンネルのベスト10、確かベスト10のうち多分3本くらい確かアルビ系ですもん。違ったっけかな、本間シオン動画、ビッグスワン遠征の動画、本間シオン動画2本入ってるわ。でだよね、うん。あ、でも山賀動画も結構入ってます。山賀動画1、2、3本、山賀動画です。はい、山賀動画たくさん作ってますからね。いやーすごいわ、面白い。まあ、あとちょっと懸念としてもさっき言ったサイドのこの構成でどこまでまあ修正できるかってところあると思うな。あ、出た。アルビはね、なぜ伸びるか分かりません。はい、でもみんなあれなんじゃない、あのみんなまあ多分 YouTube 見るの楽しいんだろうな、うん、それもあると思う。だって俺さ、制限だ2019シーズンなんかアルビにさトリプルしたんですよ。天皇杯とリーグ戦3回勝ってんだけど、なんでこんな差ついた。いやー、でももともとさ土壌は違うしさ、予算なんかも全然違うんだけど、アルビと制限は多分3倍4倍ぐらい違うんだけどさ、なんでこんな差ついてんの。もっと勝っとってんけどな。あれだよな、絶対さ、あのアルベルでしょ、アルベル来てだいぶ変わったってなると思う。まあ確かにそうは熱いのね、アルビのサポーターの解説面白い、ありがとう。みんなケンさん好きだからって。そんなじゃない、本当ですか。そんなこと言われたらちょっと俺信じたくなっちゃうわ。いやでも俺はこれまでの恋愛遍歴を含めてあんまりこう女の言うことは信じないことしてるから。まあこのチャンネルには女は 9% しか来てないんで、一応あんまりここにコメントくれてる人はみんな男だとは思いますけど、ありがとうございます。広島3人帰る？マジか。やば。怒ってるわ広島。スキップさんガチ切れや。太田俊介。さあぼちぼちかな、ぼちぼち来ますね。
さあそろそろキックオフです。さあキックオフしましたしました。はい、65分30、前から来る。さあどうか、インターセプト。さあこれは裏がある、これはちょっとめんどくさいか。前だろ、 OK。 ピエロスって何、そんな選手おったの。めっちゃライン高くしてきたな。あと鈴木浩二は裏抜けのスピードはそんなない方だと思うので、ライン上げられてドガン蹴ってスピードで勝ちましょうみたいなことは多分できんと思うから、ツートップにしてきた。あー352ってこと、3142ってことかな。ちょっとフォーメーション変えてきたくさいな。確かにツートップ気味になってるか。東シュート、よくキャッチしました小島、こぼさなかった。え、な、何してる。伊藤が倒れている。相当厳しくいけって言われてんだろうな。やっぱ2トップになっているな。センターバック2人にこうはめに来たって感じ。ああ、やっぱそうなんやな。なるほど、 OK。 多分2トップになってますので、ね、3バックは変わらずで3、こんな感じじゃないかな、こんな感じになってるはずで、多分これ狙い、今最初の3分2分40秒ぐらいですけど、この意図としてやっぱ明確ですよね。センターバック2人プレスかけてハイプレスですよね。ここ2人を捕まえに、2トップで捕まえに来たっていうのと、で多分秋山もしくはこう片方どっちかが降りてこうキュートしてるの、ここをやっぱこの真ん中3枚でうまくはめてこんな感じになってる、うん、まあこうが降りたんだったら近い方が行ってみたいな感じになってるんだろうな。で伊藤をやっぱアンカーで見るって感じに消してきましたよね。ダブルボランチだと伊藤見れないっていうのに判断変えたんだろうな。でやっぱ開くのはこのサイドバックとか、あとこのウィングですよね。ウィングはもうセンターバックでなんとか捕まえるっていうのと、デンが運んでいく。なるほど、はい。で多分ここにはね、おそらくこう来ると思います。ウィングバックが出てくるんじゃないかな多分。はい、ちょっと変えてきたね、やっぱ。この辺もやっぱ多分、監督が、あ、ポストだ！やべえ、やられる！おー、よくブロックした。これはよく千葉さんかな。前から来るぞっていう明確な意思表示ですよね、でも。3142だな。おお、ゴール来た。小島よく弾いた。弟がそうアルビサポなのよ。今弟多分この試合見に行ってますからね。広島在住なんでめちゃくちゃ
楽しみにしてたらしい。はい、クロス、うわっ、ファーコ、うん、手やな、そうやな、こいつちょっと手癖悪いな、このこいつ、これ誰だこれ、なんかフェルナンド・トーレスみたいな顔してる人、ソティリウ、あー、キプロス代表だっけ、元、確か、ソティリウ、ビッグスワン行こう。今年は一応ね、夏に行きたいなと思ってます。ビッグスワン行って、淡島裏村行って、で帰るっていう最高の旅の予定。やっぱ 5-3-2 はね、中央が分厚いからな、センターバック3枚いるし、中盤も3枚いるから、やっぱ真ん中6人固まってます。2トップも含めたら8人真ん中に集めとるから、やっぱ分厚いよね。これは堀米ナイスですね。堀米のパスの質よ。そして伊藤亮太郎、前から奪いに行くけどこう逃げる、あー、これちょっと流れてしまった、惜しいです。淡島やっぱ夏ですよね。淡島行きたいな。で俺魚突きするから、やっぱこのスピア持ってって、森持ってって魚ついて遊びたいな。で一泊ぐらいしたいな、できればな。楽しそう。島に一泊する、ちょっとやっぱワクワクしますよね。セットバック運んでくる。あとはこれアルビどういう風に守備、やっぱ守備ここから大事になってくるだろうな。うん、ちょっと今センターバックちょっと行けてないので、まあ、あんまり行かないようにして、ちょっと多分今様子見なんだろうね。あ、うまい、裏取った。さあこういうボールちょっとめんどくさい、こういう、やっぱうん、今のもやっぱちょっとサイド、今ね藤原と太田俊介のとこなんですけど、太田がちょっとここに引きつられてしまう、あのセンターバック運んできたから、これいいプレーなんですよね。ここ運んできて、で太田はちょっと戻ってウィングバック確か行こうとしたのか、で藤原がでもここを見るのが、すげえ迷ってて、で中入ってきたこの落としに対して食いついたところ裏取られちゃったんで、ここやっぱサイドなんだよね。あ、やべえ、やられる、やられる、打たすな。あ、オッケーオッケーオッケー。ここサイドの守備のやり方で、あのできてないとこなのよ、アルビが。今みたいなし多分ね、あと 2、3 回あると思いますね。そこで1点取られるか取られんかでだいぶ変わってくる。そういうの必要にサンフレッチャーついて やってくるんで、ちょっと今ね様子見の時間にはなってると思う。まあこういう時間はねサッカーで起こるから、これはまあ全然普通のことではあると思うんですけど、もう徹底してクロス来るね、やっぱ。釣りはねあんましないですね。釣りはね、友達の道具借りて一回やったことあるんですけど、やっぱあんま向いてなかったっす。俺待てない人なんですよ。あ、人を待たせるのよ。結構時間に遅れて人待たせたりとかするんだけど、自分は待ちたくないっていうクソ野郎なんで。そうだ、釣りあんまできないんだよね。自分で潜って魚探したりとかするのすげえ好きだし。打たすなー、おお、ブロックした、ナイス。あと木図貝とかすごく取りに行くの好きなんですよね。そういうのは大好きなんだけど、狩りは好きなんやけど、こう釣りはちょっと待つのがちょっと面倒。チンコ当たったけ。千葉さん、そういうの今ちょっとイワシいいらしいね。そうなのよ、イワシがめっちゃ来てるみたいな。千葉さん、ナイスブロック、シャー、交換ブロック、痛そう、痛そうだ。千葉ナイス交換、男の宝、
素晴らしい千葉さん、よく逃げなかったね。お見事です。ナイスブロック千葉さん。千葉さんの暴走半島が、暴走半島って言うなお前。暴走半島やめろ。それだったらもう日本列島全域がなんかチンコみたいな形しとるやん。何、四国と四国あた、四国と九州がチキン玉みたいな形じゃないですか。で北海道は祈祷でしょ。今最低な話してんな今。千葉ナイスブロックよ。まあ、2トップの連携多分どっかで合うからね。ここまあちょっと今様子見だし我慢の時間帯だから、ここあとどういう風に、まあでもこれそんな今うーん、まあ太田と水戸のところで結構これ疲れるんでね。鈴木に今ボール渡ってないよね。グスタボとグスタボ、田口、谷口、松田あたりこれうまく使い分けたいね。真ん中3枚にするとかも全然あると思うわ。ボランチ系の人3枚揃えて伊藤龍太郎を左にするとか全然あると思うな。中盤やっぱ分厚くしたいし、中盤こう多分ボランチこう追い出してくるんだよ。インサイドハーフこう飛び出してくるから、ここはやっぱついていかないと、ついからやっぱ今も全員、これ鈴木が戻ってた。これはちょっともう本気になってきた。さ、広島、まあ、ガチやから今もう一番これきついのって何かっていうと、このインサイドハーフのこう飛び出、こういう飛び出しがめっちゃ多いんで、このシステムだと。で広島そういうことやってくるから、そこをさいかにこう捕まえるかなのよね。うん、で多分ねボランチが基本的についていく形になると思うんだけど、これねほんと疲れてくるとマジめんどくさいから絶対にサボっちゃうね、どっかで。やられた、おー、セーフ、オフサイドだった。でここを多分どうかにかするために、まあ、逆三角形とかやるか分かんないけど、多分こんな感じにして伊藤亮太のこっちとかこっちとかにしてみたいなことにした方が、多分ついてっても2人1人残ってますよねみたいなこと多分やりやすいと思うから、そういうことは多分絶対に何かしら起こるので、ここでいかに修正するかっていうのが大事なんですよね。幸いこの試合は島田がサブにいるので、ここやっぱそう開くんよ、インサイドハーフのところで2トップ残ってるから、これカウンター食らうのよね。それは大丈夫そう。8番フリー、オッケー。これしんどそうやな。そう、2点取ってのでかいよね、マジで。本当に気は楽だよね。まあ、1点だと相当しんどいと思うけど、2点はだいぶ、まあ、もちろん2点もさ、やっぱ1点取られたら結構しんどいんだけど、あーやられたかも。やられ、おお、小島ナイス。小島反応早かった。ここちょっと冷静に落ち着かせて。やっぱシステム変更で。システム変更やっぱ結局ね一番楽なんよね。本当に楽やから、これどういう風に迎え撃つかって大事ですよね。ミート立てた、あこれはコーナーナイス。千葉さんの敵取ろ。暴走半島を暴走させられた敵取ろ、千葉さんの。グスタボ・ネスカーに関しては一回動画作りましたんで、よかったらそちら見てください。動画作ったら多分話したぐらい、あのライブでちょっと長いかもしれないけど、デン高かった。
どんな選手か、やっぱ真ん中で待つみたいな感じの選手でもあるけど、確かちょっと降りてきたみたいなこともやってた気がする。いろんなことできる選手だと思う。ただ俺はちょっとグスターボそんなにすぐ使うかなっていうのがちょっとあったから。でもなんかこの間トレマでゴール決めとったらしいしね。でかいしね、180、確か86じゃなかったな、186かどっかで、体重もかなりあって大型で、足もかなり速そうな感じのストライカーなので。あとは守備のタスクをどこまでこなせるかって、今鈴木浩二めちゃくちゃこうボランチ消しに来てるからさ、今頑張って走ってくれてるから、これをやれるのかっていうのがちょっと、そこですよね。やっぱ怖い選手はちょっと使えないからさ、やっぱどうしても189ある。おー、なるほどね。淡島海潜ると海の底はサザエとウニがびっしり。ウニがね、逆にあんま良くないみたいなこと最近ありますよね。なんだっけ、ウニがいると磯焼けっていう現象が起こって、ウニが海藻を食うから、で海藻を食いすぎるとその海藻に魚で卵を産みつけたりに来たりとかするんよ。オフ。なんですね、やっぱウニがいる、大量発生しすぎることによって磯焼けが起こるっていうのがあるよね。だからそこは本当は守んなきゃいけないんだけど、なんか漁業権でなぜかウニとかサザエは取っちゃダメなのよ。まあサザエは分かんないけど、ウニは取っちゃダメだから、ウニ別に取ってもよくねって思うんだけど、取っちゃダメらしいから、ウニは取れないのよ。ちょっとめんどくさいんですよね。ちょっと決定的なシュートは打たせてはいないが、かなり侵入されてはいますよね。ボールは持たれているし。グスタボとダニーロ、正直どちらに期待しますか？グスタボとダニーロ。ダニーロ。グスタボはちょっと3つのとこが多すぎる。わからん。ダニールの方がなんか俺見てていい選手だなと思ったけど、なんかでもこの太田俊介とかがさ、ここまでいいとちょっとなかなか出られんかもね。でダニールは左利きやったはずやから、右やと思うんやけど、太田俊介めっちゃいいからさ、ちょっとパスミスが増えてきたかな。うわー、こうが奪いきれ、そしてマイボールにできる、素晴らしい。こうすごい、もうすごいね。え、400人来てんの今。全然気づかなかった。すみません。ありがとうございます。400人来とった。いや、俺パソコンで今同時視聴しとるけど、パソコンは74人で出てるから、あ、そんなもんかと思ってたけど、知らんうちに400人超えてた。ちょっと緊張してきた。400人に見られたってあんまないから。やっぱ太田って両利きないやろうな。あ、やっぱはめられてる。ここでも蹴りに、ああ、やっぱ奪われる。いや、これはいい守備だわ。藤原ファールか、惜しい。めっちゃ怒ってる藤原君。めっちゃ怒ってる。あ、イエローかな。藤原君めっちゃ怒ってる。うん。さあ、まだアルビは交代なしと。でもこれやっぱどっかで手打った方がいい気はするけどね。ちょっときつそうではあるよね。守備のやり方ちょっと多分これね、じわじわ来る系なのよ。残り20分から先がもうほんとしんどいと思うわ。どういう風な手打ってくるか。アルビ交代、谷口、島田、あ、来た、あ、やっぱ伊藤亮太、ラウト、あ、でも頑張った、あ、やっぱそんな感じなんじゃね。え、秋山と伊藤亮ツートップにするってことかな。いや、伊藤すごかった、ほんとお疲れ様マジで。
これでどう変わるか、伊藤と鈴木が変わるから、これでどうなるんですかね。ツートップにするとかなのかな。いや、ないか、鈴木やもんな。鈴木やから多分そのまま谷口入って、え、だからやっぱ 3人にするんかな、中央3枚にするんかな、そんな気がしてきたな。うわー、ガッツン来たな、やば。あ、でもそうだよね、鈴木残ってるから鈴木と谷口どうするんやろ。こうはちょっと変えれんから、この感じやったら。あ、じゃあ普通に2トップにするんやろうな。こんな感じなんやろうな。島田、谷口、鈴木か。ちょっと見ますか。ナイスよ。あ、トップ下ミトちゃんあんの？そんなことできる？あ、本当や、でも中におるな、ミトちゃん。あ、お。ちょっとボールね、ずっと持たれてて走らされてますね、今。これはしんどいね。あ、ちょっとしんどそうかな。確かにミトちゃん確かに中に入っとるな。おー、冷静。千葉さんスルーできる、あれうまっ。何そのまんま？マジで？ミトちゃんは確かに中におるな。あ、左が谷口か、なるほどな。あ、なるほどね、はいはいはい、オッケーオッケー、了解。さ、ここをじゃあどう、今もうこんな感じになってますよね。かなりがっつり引いてはいるんですけど、こんな感じなんやろな。だから谷口ここ。いや、ミトで、ここ谷口で鈴木か。まあ鈴木のところに最後グスタボ投入して、もうラストなんとかいってくるっていう感じになる可能。ああ、ナイスナイス、谷口になるという。ここか、こうか、はい。あ、やべえ、奪われた、嫌な形。ナイス D、 よく出たトーマス。でミト突破したい、トップ下いける。あ、ツートップするイメージあんまないの。へえ、そこらへんごめん、ちょっとよく分かってないから、俺去年全部見れたわけじゃないですからね、まあ、一応チェックはしてたんですけど。クロス、まあ、しぶとく耐えてはいますね。まあ、こうなる時のためにやっぱグスタボは取ったと思うからね。まあ、引かれて、まあ、引くしかなくて、でなんとか個人でするしかないっていう状況でグスタボが起点になるっていうために取ったって思うし、最後こう1点欲しいみたいな時に、起点作って欲しいみたいな時に1点のためにグスタボ取ったと思うから、あとはどこまでコンディションが上がっているか。まあ、広島でもやっぱだいぶシステム変更からリズム取り戻したな。J2 でこんだけボール持たれたことってあんのかな、アルビが。まあ、2点取れたってのと、完璧なコーナーを用意してきた広島があそこで透かしてくれたっていうのもでかかったっすよね。
クロスバーに救われたっていうのもあるし、いいですね、いいですね、うまい、三笘うまい。で小島で足元があるから逃げれると、うわーなー無理か、まあでも頑張って繋ごうとはしとるけど、まあこれこういうない、やっぱ J2 だとやっぱここまで押し込まれることはなかった。そりゃそうやわな。あ、ヴェルディ戦も似てる、そんな意見もある。まあでも343からの3142への変更はやっぱよくあるよ、うん、あとこれでだいぶ状況変わりますよ本当に。3142は 俺が一番好きなフォーメーション、めっちゃ楽しい。3142は俺が一番好きなフォーメーション本当に。さっき言ったら、弱点消しやすいから、あとまあ楽ですね本当に。4バックがね難しいのよ、であの選手一人一人の能力がかなり求められるので、4バックはいろんな意味 でセンターバックにそんなにいい人材がいないチームだとやっぱり、うん、3バックにした方が楽っていうのは多いよね。いやちょっとつながらなくなってきたな、かなり前から。あ、グスタボ来る、続きだ。さあ初登場グスタボ・ネスカ来た、初登場。来たねグスタボ、どんなプレー見せてくれるかな。もう一回交代できる、あと2人変われる、もう一回あと2人変われる。まあ、でも頑張って耐えてますね。ナイス。ホームベルディ戦もフォーメーション変更後対応するまでやれるパンチ、あ、そうなんや。まあ、でもそうなるよな、うん、フォーメーション変えられたらちょっとやっぱずれるし、あ、まさ、あ、いい。さあここどうなる、ネスカ真ん中、ニアオーバーラップ、インナーラップ、これはコーナーではなくて無理か。来たねグスタボ、グスタボどんな形か。よいしょ、最近腰が痛くて、おっ、くらせ、おっ、もともと腰痛持ちであるんやけど、昔あの小6の時にさ陸上競技記録会みたいなのあるじゃないですか、あの県のね、富山県ので、俺そこであのその時の小学校の、走り高跳びの代表選手で出たんですけど、その時にやっぱなんか飛びすぎてちょっと腰痛めちゃったんですよね。それ以来ちょっと治ってないです。うん、頑張った、ワンツー、うん、ちょっと今どうしても、あ、やっぱ三笘は左に行ったな、もう一回左に戻った。谷口がやっぱ真ん中になって、グスタボとツートップみたいな感じになってるか。三笘は大変やな、三笘はタフな。あと今日センターバック2人なのがちょっともったいないよな、せめてここになんか新井とか、
まあ、ウィングバックもサイドバックも両方できますみたいな感じ、あ、ウィングもサイドバックも両方できますみたいな人一人いればすげえ楽なんだけどね。ここはやっぱ結構これだとしんどいわ。ウィングバックの上がりにも対応しなきゃいけないから今多分やっぱ出れない。でも今なんかさ、ボール持たれることによってちょっとやっぱ弱点がちょっと出づらくはなってますよね。ここかなり下がってるから太田もめっちゃ必要にクロス上げてくるな。さあネスカ、三笘上がってくる、ボール割る何の愛も感じんボールあった今。もうちょっとミトちゃんの引き足とか考えてあげてほしかったな、疲労度とか。ちょっと緊張しとるんかな、クストボも。まあ引くことによってこのやっぱさ、あのボール持たれるからやっぱどうしても上がれないことによってこのサイドがさ、この受け渡しがあんま生じにくくなってて、まあ受け渡しがしやすくなっているからあまりこの、サイドでフリーな選手作られてクロス上げまくられるみたいなことはあんま起こってないかな。まあこれはまあ一長一短って感じかな。田上サイドバック、あでもサイドバックは別に今必要ないよね。ウィングだからそのサイドハーフもしくはウィングもしくはサイドバックができたら本当はいいんですけどね。そうサイド5バックはねやっぱね視野に入れた方が、そうなんよ。あのね、まあ、今度ちょうどそういう動画作ろうと思ってたんだけど、やっぱねサイドバックシステム1個だとちょっときついんですよね、どうしても。あのこれはね、あのもちろん別にさそれで行くっていう哲学なんだ別に全然いいんやけど、もしどうしても勝ち点が必要だったりとか、あのお松本博也、去年制限にいた選手だ、戻ってきた制限、あの広島に久しぶり、博也くん。やっぱね、フォーメーションがね、4231とか433だけではなくて、やっぱさ、うん、もう一個ぐらい、まあ、3バックにすると、やっぱ、デメリットもあるけど、やっぱそれ以上にメリットもたくさんあるから、そういったことをちょっと考えてもいいかなと、俺は思ってる。どうしてもポイントが必要な時にそういった判断ができなくなってくるとちょっと厳しいっていうのもある。ちょっとバテてきたか、ああいうロストがちょっと増えちゃうね。あと疲れてくるとちょっとどうしても頭が働かなくなるんでね、ミスも生じやすくなっちゃう。わー抜かれる、これめんどくさい。うわー素晴らしい、こうこうすげー、いやー谷口、じゃあ谷口ここをつないでほしいな。島田にイエローカードです。めっちゃ怒ってんじゃん。もらいたいわ。レッド出ないよねこれ、大丈夫よね。審判によってはレッド出す人もおるから、よかったイエローですんで。450人来た、ありがとうございます。あ、大丈夫そう、よかった。いや、時間経つの遅え。なんだあれは。なんだ今のシュートは。なんじゃ今の。うわー、J1 だ。なんだこれ。すごすぎ。なんじゃこのシュート。これはすごい。これはもうお手上げ。
何も、これはね、これ防ぐ方法ありませんね。いやーすごいの来たわ、やばえぐかったな今のシュート。さあ1点差になりました。ここでどうなるかですね。これはねしんどいです。こっから10分長いよ。ゴールキック、 J1 だね。意味がわからないシュートですね今のは。やばい今の。いや水戸のサポートがない。ちょっとこれは上がり上がってきちゃった。ちょっと谷口とねスカウが出たけどみたいな感じやな。俺やっぱ中盤3枚を変えた方がいいと思うけどな。でももうできる人がおらんのやろなボランチ。まあ多分松橋さんの考えとしては2トップを変えることによってここでカウンター打つっていう意図やったと思うんだけど、それがあんまうまくいってないっていう状況なんでやっぱこうなっちゃいますよね。ダブルボラン、まあ、中央がやっぱ本当に今しんどい。でその補填のためにサイドバックとか中央がしんどいからどんどん飛び出してくるからね。でそこに対して太田と水戸が頑張って戻ってるから結局2トップしか残ってないんだけど、2トップの片方がもう我慢しきれず下がってきてしまったりとかするから結局ネスカウもしくは谷口しか残ってないみたいな状況になってる。でも本当に今押し込まれる条件が全て揃っていて今相当しんどいぞ。あ2人来る、どうする、誰あれ、松田栄太郎と田上かなあれ。外で待ってましたね今。これはしんどいですね。あとは問題は大田か水戸かっていう。あーやばい、お千葉ナイス。これはしんどそうだわ。ダメだ、やべえ、こういうのの繰り返しだ今日。あと15分ずっとこれやぞ多分。相当しんどいぞ、耐えきれるか。真ん中3枚って やらないんかね、もう。まあもうできないんだけど構造上。うわ3人で囲い込みに来たよ。やべえ、ずっと引きっぱなしだ、まずい。今もうがっつりここ、もうこことここが完全に分断されていて、でなおかつここがさ、もう後ろに戻って守備なんとかしないといけない状況だから、もうここのボールを奪われまくってるから3枚で2人見られて、なおかつアンカーもいるんで相当しんどそう。PS4 が、あれ俺の PS4 がですかですか、役に立ってない。俺の PS4 がやばい。どうなった、ちょい待ちな、ちょい待ち。ようやくちょっと今交代でよかったです。まだ片山は関係ねえんだ今、レイソルじゃない、広島みたいな。さあ太田、やっぱ太田変わる、堀米に代わって高見、なるほど。だからここでどうなるかと、水戸最後まで行くんやね。
対いわき、なんで。ちょっと俺のダゾーンがおかしいぞ。どうなったっすかね今。ネスカウと谷口のこと奪われちゃうんだよね結局。そこでキープして2トップでカウンター打ってくれって感じで入れたんだけど、多分それができてないんよ。だからさっきも俺言ったけど、やっぱ真ん中3枚厚くした方が良かったっていうのがあるんですよね、どうしてもね。やられた。おお、危ねえ。今日2回同じことやられてるけど、同じこと2回外した危なかった。これやられたと思ったわ。ドフリーや。いやー、外してくれてよかった。これはラッキーだわ。だいぶ運ついてはいる今日。長いな後半。前半の倍ぐらい時間ないげ。後半だけで90分やってないって思っちゃうわ。長え。そのままタガミが堀米とか入った。いやー、これだともう後手後手だろうな。できることはもうないだろうな。セットプレーぐらいしかもう多分普通に、もうできることないですね。これちょっと交代としてはあんまよろしくない交代ですね。ピッチ上の選手を助けられてはいないかなとは思う。厳しいこと言うけどまあそういう、それがこのチャンネルですからあれですけど。俺はさっきも言ったけど、やるんだったらこの真ん中3枚厚くした方がいいっていう話だったんだけど、もうそこを消されてしまったから、もう逃げられまくってるっていう感じですよね。うん、で島田孝を残して、島田孝を、あれだ、秋山残して、島田孝、孝、秋山だ、こんな感じにした方が、絶対433とかの方が、まだうまくいったとは思うな。うわ、だり。まあ、もう時すでに落ちてた。これでなんとかするしかないんだよね。このメンツでなんとかするしかない。あとセットプレーしか多分点取る方法はないし、まあもちろん別に幸い点取らなくても、まあなんとかいけるかもっていうギリギリの時間なんで、ちょっと蹴るしかないっていう状況になってしまいましたね今。ネスカウ頑張れ。ちょっとネスカウ谷口ほんと頑張らないとこれやばいですね。ファウルでもいいから止めてくれた方が絶対にチームは助かると思うな。めっちゃ怒ってんじゃん。まあしんどいね。うん、まあこれはもうしゃあないっす。めっちゃ怒っとるやん。まあまあどうしようもないっすね。これはもう今この時点でこれがベストだっていう判断なんやろうから。でも小島は相変わらず素晴らしいですね。本当にそれはちょっと感じるわ。めちゃめちゃいいわこのキーパー。これ小島は絶対通用戦可能性もあるなと思ってたけど全然大丈夫だった。うまいですか。いや、ガーデル頑張れ。 OK。 いやーダメか。ここはファウルでも止めてくれ。まずい。ナイス。ハンドない。いやー耐えた。よく耐えた。感動した。ナイスですか。イエローカード。一応ハンドを確認してんじゃない。
これはでもファールやろよ、うん、ネスカウ背中向けて背中に当たってますからこれファールですよね。隠してんだけどそっから後ろから当たっちゃったからファールだと思うよ。あと今多分ハンド見てんでしょ。あーでも90分いったわ。オッケーオッケー、今ようやく90分いった。あと多分6分か5分ぐらいあると思う。長いわ、こっから先はないんだ。あーオッケー、なかった、なさそう。 PK はなさそうやな。そうこういう時間稼ぎをしてくれたらいいよね。これでだいぶ助かるんよ。もう前に行けという。センターバック3枚削ってきたね。3枚のうち1枚削ってミッドフィードを入れてきたから。今日のネスカーのタスクはもうこれですね。時間を使うという。不思議はあ、5分5分か。早く過ぎてくれ。もうなんか対価を差し出すよ。もう早く終わるんやったら今すぐ終わってくれるんやったらもうなんか、うん、なんかあげる。何あげよう。ああまずい。誰見る ?32 これどうする。一人行け、頑張れ、手出すなよ。 OK、 あークリアできない。もう今すぐ終わってくれたら坊主にしてもいいわ。あ OK、 坊主にするぞ今終わるんだったら。終われ。あーやめて。うわこれしんどいわ。ナイスデン、ナイスナイスデン、ノーファール。ふぅ、しげしびれる、しんど。7分になった。何増えてんだよ、しんどいわ。頑張れマジでみんな。ちょっとベンチとしてはやっぱ選手を助ける采配にはなってなかったな今日の試合は。なですかファルか。まあ広島としてもやっぱね初学組に負けるわけにはいかないですからね。リーグの優勝狙ってるチームやからね。いっぱいやっぱ痛いのよね。オッケー、これはない。よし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 。ふう。そう勝てばいいよ。勝てばいいんだけどナックル星人が、ナックル星人っていい名前やな。あれでしょ？ウルトラマンのウルトラマンジャックの相手ですよね。いいよねあの極悪宇宙人ナックル星人でしょ。めっちゃ好き。あのエピソードめっちゃ好き。勝てばいいんやけど勝つための可能性を高める采配をするのが外から助けてあげるのがやっぱ監督の役目やから、監督というかスタッフの役目やからさ。 OK ネスカカモンネスカ無理か、審判邪魔。いやミトちゃん頑張れ。いや繋がるか、ナイス。もう水戸、水戸冷静、頑張れ。うわ500人いくやん、すげえ。同時視聴500人はすごいわ。頼む、あと3分やぞ。いやネスカ頑張れ、追いかけろ。 OK、 そうやナイスやネスカ、ナイスやネス、ネスミス。
ナイスネスミス。オッケー。ゆっくり行こう、ゆっくり。ミド上げて。これでもイエロー食らってもいいぐらいからもう上げよう。頑張れ。あと2分。外外外を追い出して OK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 。 マイケル・ジェームズかっこいいな。相手ボールか。あと1分30秒。もうちょっと、もうちょっとやぞ。頑張れみんな。これはしんどいわ。ファールか。ラストプレーかな。さあセットプレー頼むよみんな頑張れマジで。時間平均俺は廃校あるって知りませんでした。やべえ、おわナイスコシマ、あぶねえ。ギリギリだったな。難しいボールやったけど小島ナイス。いや、ナイス小島、いい反応。頼む頑張れ。後半、昔のアルビのサッカーになってるのに反則経験外国人になるのきつそうだなこのサッカーされたらそうなるよな。ツートップがやっぱ外国人のすごいやつだ。え、なんか何チェックしてる。コーナー、オッケーオッケーオッケー。コーナー、コーナー、コーナーか。これラストでしょ。これラストプレーでしょ多分。頑張れ。頼む、これクリアしよう。シンプルにクリア。めっちゃ人入ってきてる広島。おー、正面だった。おー、終われ終われ。え、まだならない系？あ、イエローか。死んだ。まだならない系、もう終わって。終われ。終われ。終われ。ダウン。もう終わって。マジで頼む。もう終わっても550人来とるやん頼むよ。おう、クリア、頑張れミトちゃん、ナイス。え、またん、何やってる、何やってる。ハンドなし、オッケーオッケー。ラストやぞ、頼む。キーパー、よし、終わったやろ、よし、素晴らしい、ブラボー、ブラボー、マジでみんなマジブラボー。ふぅー、しんどしんどいわ、マジみんなブラボー。あー、ギリギリ勝った。はー、疲れた。見てるこっちが疲れたわ。いや、後半はもうほぼ何も、多分シュート打ったっけか、
多分打ってないっしょ、シュート。ずっとクロスから攻められてたって感じでしたね。いや、よう耐えたわ、長えー、マジでよう勝ったわ、マジで本当お疲れ様疲れたアルビレックス宮野サポート皆さんお疲れ様です、おめでとうございます。勝ったな、ふぅ、歴史的初勝利おめでとうございます。国立では名古屋戦は完全に見えないそうです。いやー素晴らしい。あまあ前半はまあでもやっぱ多分試合通してみたらやっぱサンフレッチェすごく強かったんだけど、まあ、いい攻撃でやっぱ2点取れたらやっぱでかかったね。あ1点やったらもうしんどかった、まあそこで2点取れたっていうのはでかかったと思うし、やっぱその2点引き寄せた伊藤亮太郎、伊藤亮太郎がマジすごかったっていうのはめっちゃあるかなって思いますけど、いやとはいえやっぱすごかったっす、坊主にはしないよ坊主はあの時点で終わるんだったら坊主あげるって話だからな。俺は坊主したくねえんだわ。坊主はもう一昨年やったからやりたくないんすよいやーよかったマジで、疲れた、おめでとうマジで。はあ、しんど、疲れましたね。いやお疲れ様です。まあでもこの苦しい試合を勝ち切ったっていうのはすごいと思うわ。よく頑張ったと思う。多分これこういう戦い方多分さ J2 だとあんまなかったと思うけど、やっぱこれ耐え切れたのはすごいですね。相当しんどかったと思うけど、後半長すぎやったな本当に。ああ広島強かったわ、マジお疲れ、ブラボーマジ。よくフォーバックで谷口とネスカウが前走様の中よくそうだな谷口とネスカウはちょっとどうしてもやっぱ時間作れなかったら、まあ、ネスカウが途中頑張って作ったけど、でも時間つけたぶんあんま求められてないんよね。本当はその2人だけで点取ってこいっていう感じ、もうシュートまで行ってほしいっていう感じだったと思うんやけど、そこを一切できなかったですからね。まあ、初めてこうやっぱ J1 でやるネスカウっていうのもあったと思うけど、あと広島に対してさやっぱさ有効打ではなかったからさ、あれはさ、本当大事だったのは守備安定させたいんだったらクロス上げさせたくなかったりとか、いい進入許したくないんだったらやっぱ中盤の真ん中3枚しないとやっぱどうしても対応できないから、もうちょっとこういい状況を作ってあげたかったけど、まあ、でもやっぱああいう状況の中で選手耐えきれたっていうのはやっぱ本当頑張ったと思う選手。お疲れ様マジで。以上です、ご視聴ありがとうございました。500人ぐらいおったけど本当みんなお疲れ様マジで。お疲れでした。じゃあおやすみなさい。あ、今夜多分動画作れると思うから作るけど、まあ一応もしかしたら明日なるかもしれませんが、なんせまあ動画作るかなとは思います。なんせ塩谷のミドルショットみたいなああいうやばいことあるから、J1 は本当安心できないんだけど、まあこれからも頑張っていきましょう。お疲れ様でした、バイバイ。素晴らしい、また動画お楽しみにしてください。